モデルプレスイコール2024年4月10日、平野紫耀、神宮寺勇太、岸優太の3人からなるグループ、ナンバー、アイが、5月3日に刊行されるグローバルファッションマガジン、マップス、の18周年を記念した日本版、マップスジャパン、創刊号と、マップスコリア、5月号の両表紙に登場。初の日刊 W 表紙を飾る。写真、平野紫耀、バッサリヘアカット後の行動が話題、ナンバー、アイ、マップス、初の日刊 W 表紙2006年に韓国、ソウルで創刊された同誌。今回、2種類の表紙ビジュアルが公開された。同誌は18年間紙媒体の雑誌にこだわり、これまで韓国カルチャーのみならず日本のファッションやアート、著名人も多く起用して世界に発信。過去には日本を代表するブランドコムデギャルソンやローラ、中条あやみ、新生などが表紙を飾ってきた。今回、ナンバー、アイの撮影のために韓国からトップで活躍中のカメラマンを東京に招集し撮影を敢行。ナンバー、アイとしても初の海外版雑誌の表紙というまさに互いに記念すべきタイミングもあり、同誌では異例の日刊 W 表紙での起用に。各メンバー、平野紫耀、神宮寺勇太、岸優太の魅力に迫ったソロカットを含む 16P に及ぶ特集とインタビュー、日本版、韓国版それぞれ別の表紙ビジュアル、カットを掲載している。平野紫耀、神宮寺勇太、岸優太、初の海外版の表紙担当の心境を語る岸は、とてもありがたいです。いい意味で緊張はしていなくて、どういう感じになるのか自分でも楽しみです。とコメント。神宮寺は、純粋に初めて出させていただいてすごく嬉しい気持ちです。同時にたくさんの人に見られるのでありがたいですし、発売までがすごく楽しみです。と期待を寄せ、平野は、ありがたい気持ちです。あと、3人での海外雑誌の表紙が、初めてなのですごく新鮮です。多くの方の目に留まるように頑張りたいです。とそれぞれ心境を明かした。記念すべき、マップスジャパン。創刊号とマップスコリア5月号は5月3日に全国の TSUTAYA書店と TSUTAYA オンラインで販売。また4月10日19時より TSUTAYA オンライン予約ページにて予約受付が開始となっている。モデルレス編集部。